きなカエル食べても大丈夫なんだって。フィーロも青いお姉ちゃんに服作ってほしい。フィーロが馬車を引くとご主人様以外はぐったりするの。ご飯もご飯をくれる人も大好き。ブー、もっと食べたいのにご主人様がダメって言うの。シュワシュワは飲んじゃダメだって。美味しそうなのに。フィーロ走るの大好き。誰にも負けないよ。コメッコちゃんもそのお姉ちゃんも難しい言葉をいっぱい知ってるの。フィーロはカチゾックゼイって。ここには馬車ってないの？フィーロ馬車引きたい。鎧のお姉ちゃん攻撃されるといつも嬉しそう。今日もコメッコちゃんといっぱい遊ぶの。ご主人様とはフィーロが生まれた時から一緒なんだよ。あの大きなカエル食べても大丈夫なんだって。ご飯もご飯をくれる人も大好き。このそば。コメッコ、まだ空気か。フィーロもそれくらいにしておけ。さすがに食べ過ぎだ。だってまだまだ足りないんだもん。ということでおかわり。私はおかわり。ストップ、二人ともここまでだ。お前らに好き放題食わせてたら破産する。そっか、じゃあやめとこ。そうだね、いっぱい食べてごめんなさい。そんなに落ち込まれるとなんだか罪悪感があるな。とはいえさすがにこれだけ食べる二人を満腹にさせる余裕はないし。それなら自分で食材を賄うしかないな。これ以上フィーロのことで借りを作るわけにもいかない。俺とラフタリアで良さそうなものを調達してくる。みんなここで待ってろ。俺も一緒に行くよ。気をつけないとこの世界にはとんでもない食べ物があるからな。だから借りは作りたくないんだが、まあ勝手についてきたってことにしておくか。お兄ちゃん、私たちも行っていい？お前らもか。フィーロはともかく、コメッコに何かあったら責任は取れないぞ。なら二人には危険のない場所で食材を探してもらうのはどうだ。自分たちで調達すれば学べることもあるだろ。それにフィーロなら何かあってもコメッコを守ってくれるだろうしな。それはそうだが、仕方ない。好きにしろ。持ってきた食材は俺が調理してやる。二人とも無茶だけはしないようにな。ご主人様の料理。食べ物、食べ物。いた、あれがセミ。あのうるさいやつ食べられるの？焼けば食える。そうなんだ、いっぱい捕まえよう。次はザリガニとタニシ。食ったことある？このエビと貝みたいなやつがそうなの？食べたことないかも。焼けば食える。焼けば何でもうまい。さすが、こいつらもいっぱい捕まえてご主人様に料理してもらおう。ご主人様、フィールたち食べるものいっぱい取ってきたよ。そうか、ご苦労だったな。さて何を取って。おっ、なんだこれは。食料。これ全部焼けば食べられるんだって。フィール教えてもらったよ。セミ、カブトムシ、ザリガニ、タニシ、しかもこの量は。なあ、これはさすがにな。どうしたのご主人様、そんなに困った顔して。フィール、ごめっこ、腹いっぱい食わせてやれない俺たちが悪かった。だからこいつらは明日になったら全部逃がしに行こうな。
食料逃がすの。じゃあ今夜のご飯は。今日はまともな飯を腹いっぱい食っていい。だからもうそういう類のものは取ってこなくて大丈夫だ。やったー。また生活費が二人の食事に消えていく。まったくだ。明日からはクエストの回数を増やした方が良さそうだな。メニューのここからここまで全部お願いします。じゃあフィーロも同じので。今日は頑張ったし、いっぱい食べよう。このそば。ナオフミ様との冒険の日々は私のかけがえのない思い出です。このそば。到着。この辺でいいんだよね。ああ、ご苦労だったなフィーロめちゃくちゃ早いけど、今まで乗った馬車でも最悪の乗り心地だ。そうですね、少し休んでからクエストを始めましょう。というか、なぜナオフミは平気なんですか。さあな、長い間フィーロが引く馬車で旅をしたから慣れたんじゃないか。私はまだ慣れていないのですが、きっとナオフミ様が特殊なんですよ。やっぱりご主人様はすごいんだね。あの揺れで平然としていられるのは確かにすごいです。しかし馬車で旅をしているとは楽しそうですね。はい、フィーロの引く馬車で各地を巡っていました。身長の成人などと呼ばれていたんですよ。今思えば尻拭いの旅だったかな。そうなのか。一体何があったんだ。それにしてもフィーロは変わってるな。馬の代わりに馬車を引くなんて。フィーロ、馬車引くの大好き。ご主人様を乗せるともっと好き。ああ、俺たちが無理強いしてるわけじゃなく、フィーロの趣味ってわけだ。なるほど。ナオフミは馬車で移動ができて、フィーロは引いて楽しいと。いい関係じゃないですか。そうなの。だからご主人様とはいいつがいになれると思うんだけど。フィーロ。なるほど、身長か。これはなあ、ナオフミ、この世界の生活費はカツカツだって言ってたよな。そんなお前たちにとっておきの提案があるんだが、乗らないか。とっておき。このそば。離れた場所でもひとっ飛び、身長タクシーです。タクシーです。あの、そもそもタクシーとは。簡単に言えば、客を目的地まで運ぶ仕事だ。それをフィーロに手伝ってもらっている。いっぱい走れてフィーロも嬉しい。簡単にお金を稼げる上にフィーロも満足。確かにうまい商売ですね。まあ乗り心地は悪いけどな。その分お値打ち価格でやらせてもらってるんだ。向こうで馬車の巨者さんたちがぼやいてましたよ。客足が減って商売上がったりだって。こっちも生活がかかっているからな。そこは俺たちが元の世界に戻るまでの期間限定ってことで多めに見てもらうとしよう。ご主人様、フィーロお腹空いてきちゃった。じゃあ今日はこの辺にしとくか。かなり稼いだし、フィーロの食費も賄えるだろ。ああ、また明日もフィーロにはたくさん走ってもらうからな。何でもご馳走してやろう。わーい、太っ腹。走るのも食べるのもたくさんできる。これで当面生活費に困ることはなさそうだ。お前はなかなかできる商売人だな。いやいや、フィーロあっての作戦だしな。礼ならフィーロに言ってくれ。フィーロ、明日からもたくさん走るよ。このそば。ナオフミ様との冒険の日々は私のかけがえのない思い出です。